エグザイルの ATSUSHI さん、そしてその横には杉良太郎さん、お二人が立っているところは網走刑務所ということで、先月任命された更生支援官ですね。罪を犯した人たちへの更生を応援するためのこの立場として、今日初めて昨日ですね仕事をされました。涙ながらに歌われるシーンもあったようです。裏側も取材したのでどうぞ。昨日が初めての活動となりました。初めての網走刑務所、みんなのニュースがその視察の様子を密着。この日はベトナムからも取材陣が訪れました。生活している状況を再現したというか、はい、公共ドレスですね、はい、綺麗ですね。整理整頓はきちんとするように、はい、指導してまして、受刑者たちの生活の様子を職員から熱心に聞く ATSUSHI さん。これは素晴らしい、はい、そうです。お買い求めできるよ。買って帰ります。本当受刑者たちが作ったグラスや木彫りの人形などに興味を示す ATSUSHI さん。すごい、レントゲンとかも。ここはレントゲン室ですね。あるのかな、病院みたいだな。外に行ってそういうこともできないし、緊急で折れたりとか、その程度はここで見れるっていうことだね。だけどまあお医者さんがいないと、最終的には、はい、札幌まで出かけていかないとダメなんだよね。半世紀以上にわたり刑務所慰問などを続けている大先輩の杉良太郎さんも駆けつけ、刑務所の現状を ATSUSHI さんに教えます。医療の設備が整っているところを見て初めて人権のことに気づき、それにはお金が必要で、それに税金が使われてて、だから牧場とかこういう製品が必要で、それでお金が少しでも賄えるというのを初めては知りました、うん、はい、あのね、再犯を防止するためにはね、はいはい、社会に出た時に仕事がないと、はい、無理だよね。はい、そうですね。だから結局社会に出た時に、うん、就職ができる、はい、また社会保障が受けられる、はいはい、これが大事なんだよね、はい、そのためにあの受け皿を作る、はい、訪れることで初めて知る現状、多くの受刑者、しかもほとんどが年上となる受刑者への講演を前に伝えたいことを聞きました。私たちは講演直後に ATSUSHI さんの思いを聞きました。対象が受刑者ということで、ね、複雑なお仕事だなと思いますけど、まあ、必要な仕事でもある、はい、ATSUSHI さんもやはり更生が目的だということを忘れずにやりたいとおっしゃっていました。今日はこの辺。